径1は、韓国で開発された小銃である。国防科学研究所により開発された短機関銃で、大宇精工によって生産され、韓国軍では1981年に正式採用された。M3 サブマシンガンの後継として開発されたため、小銃弾を使用するが、機関短銃と呼称される。なお、機関短銃という言葉は、第二次世界大戦以前に、日本軍で、サブマシンガンの訳語として造語されたものである。1972年に始まった M16、自動小銃の後継国産小銃開発の開始に、伴い、韓国軍特殊戦司令部は、1976年に、国防科学研究所に対して旧式化した M3、サブマシンガンの後継となる、新型火器の開発を要求した。アドは、国産小銃開発プロジェクトである、XB ライフル計画の一環として、新型機関短銃の開発を開始し、その達成目標として、次の要件を掲げた。初期型の K1 アドでは、M16 をベースに、新型機関短銃の開発を進めた。伸縮式銃床を用いるために、M16 では、銃床内に配置される、リコイルスプリングを、レシーバー内部へ移動、上部のキャリングハンドルを除き、M16 よりも小型化した、試作品が1980年に完成し、1981年に、K1 機関短銃として、正式採用された。弾倉を抜いた状態の K1A を携行し、除染手順を実演する韓国軍の化学特殊部隊、K1 は1981年に軍に採用されたが、初期型のフラッシュサプレッサーに問題があり、配備後に以下のような問題点が指摘された。これらの問題は先行して存在した、カー15SMG でも生じていた問題であり、同銃ではこれを解決するため大型のフラッシュサプレッサーを装着したが、K1 もこれに倣って、新型のフラッシュサプレッサーを開発することで解決された。新しいフラッシュサプレッサーは発射口を従来の3分の1まで軽減し、髪型右側に3つの穴を開けることで、マズルジャンプを抑える効果が追加されていた。さらに、効果的な射撃を行うための3点バースト機構も追加され、改良型は K1A 機関短銃と名付けられ、1982年から生産が始められるとともに、すでに完成していた K1 も K1A の仕様へ改造された。現在では、レシーバ上部にピカティニーレールを備えた K1A が製造され、各種の照準器やアクセサリーの着脱が容易に行えるように改良されている。K1 の伸縮式銃床は M3 サブマシンガンのものに似ており、断面型がワイヤー状をしている。拳銃弾よりも強力な小銃弾を使うため、銃床を伸ばして連射すると、ワイヤーが上下にしなり、銃の安定を損ないやすいとの指摘がある。K1 は、K2 小銃の短縮版と誤解されることがあるが、次の点で、K2 小銃とは異なっている。K1 の輸出型として、223レミントン弾を使用するMAX-1 とMAX-2が存在する。ありがとうございます。